さあこれが本日最後の対戦となります。ここでランクアップマッチ、これは怪しいぞ。さあアズライル初のキンキッズとなるのか、それともバルケン2枚目となるのか、ダキツアズライル VS エクソバルケン、さあ見ていきましょう。まず開幕ゲストを待っているのはバルケンハイ。さあ運び距離が異様に狭いけど、このバグロール警戒して、ジャミ引っかかるが、タッチでギリギリ当たる。さあバグ捨ておかれ、この大神持続が長い。さあ裏回りをやったワンショットやすいけど、もうバンさせて縛る狭いですから、ジャンが繋がっていける、逆に繋がっていけないだろう。さあ波クローバーで切れました。ここは西尾2段逆転式たどりパーソンとなる。さあジャンへ、ジャンへ、これは見えない、裏割り出し、ジャンにからスタンダーつなげて、まずは3日目セネトスローテペッパー、ちょっとこれ怖っぽいけど、ジャンへから立ち見合わせてガキャン、さあ C がギリギリ届かない、九死一生得た勝ち、ジャン C が去っちゃう。コンボミスらなければ、ミスらなければこれは終わってしまうでしょう。さあここで信頼の実績のフルークで、まずは1ラウンド。ここはお前リーチって叫んで負けたじゃねえか、やめろ。さあジャンエから運んでいくのはジェクソバルケン、しかしこれイエーガーが反対回りもある。このねイエーガー反対回りがねアズライルのいいところですね。さあこれ 3C、 さあ引き当たられるのも負けてはいないと、まずは上得点、これジャンエがギリギリキックして、さあ岡見選手の対応で当たったがコンボを通して終わらせて、2つ目タッチ2名開始はバーケットに関して、もうストレートでタッチが刺さる。さあ刺して3人目3人、バーケットで余るから、さあジェクソこれ死んでしまうか、死んでしまって勝負は3ラウンド目までもつれ込む。これジェクソバルケン側バーストがないんで、また特殊ありますね。さあやはり詐欺取るのはバルケンなのか、さあテータで運ぶ、さあコンボちゃんと調べないから、しかしアズライルモンスターアップルでワンチャンスは殺しきれるんじゃないか。さあだからタッチエリアルなんで前行かせて、ここで暴れているモンスターのところで法政切りタッチ、さあアートワンコンボガキャは読んでいるが、コンボに立ったのが反対が来ている。ここでジェクソバルケンが画面捨てダウンをゲット、さあゲリラが刺さったが刺さり通すぎた、タッシーからブラックオーク死んだ。本日栄えある金切符を手にしたのはタキシアズライルとあります、おめでとうございます。